はい、また旅です。福知山駅到着しましてね、ここからは、後ろね、丹鉄、京丹後鉄道に、乗車していきます。JR の改札内からもね、乗り継ぎの改札はあるんですけど、まあ、さっき一回駅の外出たんでね、こちらから、入っていきます。京丹後鉄道は短い、まあ短いって言っても3席の中では結構距離ある方かな。まあ、ちっちゃい、会社ですけどね、でも観光列車が結構いっぱいあってちょっとダメだな、全然映んないな、こんな感じか。黒松、赤松、青松、今日はこれからの列車がね、おそらくこの青松っていう、列車のはずなんですよね。これは特に指定じゃなくてね、自由席で乗れるみたいです。あとから特急のね、丹後の海っていう車両です。これ全部水戸岡英二さんっていうね、まあ観光列車デザインでね、有名な方のデザインになっています。こちらが、福知山駅のね、京丹後鉄道側の改札です。奥に、これから乗るね、10時6分、やっぱりそうですね、丹後青松天の橋立行きです。これで天の橋立まで参ります。入線シーンを撮ろうと思ったんですけどね、もういらっしゃいましたね。まだ発車20分前なんですけどね、もうすでに入線しておりました。乗れるのかな。逆にじゃあちょっと中をゆっくり見ることができますかね。これでね、入っていいのかな。これはね、手動だ。おお、もう水戸岡さん色ですよね。なんだろう、伊三郎新亭とかね、 JR 九州の観光列車っぽい。トイレの位置がこうなってるのは面白いですね。じゃあ10時6分の発車なので、はい、しばらくお待ちください。はい、こっちはもうずっとこういう席なんだ。どっちが綺麗かな、右と左。後ろもこうやってね、見ることができます。車掌さんは乗ってないワンマンカー扱いなんですけどね、一応アテンダントさんが乗ってましてね、まあ、彼女がカフェの営業をする。彼女は、まあ、切符とかのね、販売とかはしないんですけど、こういう車内販売メニューで、まあ、ちょっとしたね、コーヒー、ビール、お菓子なんかを売ってるみたいです。このロゴもね、まあ水戸岡さんっぽい感じのロゴですよね。さっきも言いましたけど、ドアはね、手動ですよね。押しボタンではなくて、中はね、なかなか豪華な感じに仕上がってますけど、まあベースになってる車両は古い車両ですからね、こういう手動になってます。お顔はこんな感じです。一応快速天の橋立駅になってますね。福知山からの列車は宮津で乗り換えるのもいいんですけどね、一応これは観光列車ということで天の橋立まで直通してくれます。はい、というわけで、福知山からはですね、天の橋立まで直通します。この快速列車ですね、丹後青松という観光列車を使用した快速列車で、参ります。最近はこの水戸岡デザインがね、もうまた水戸岡かみたいな人もいますけどね、私はまあ結構個人的に好きですよね。まあ、確かにちょっとなんかあれもこれも似てるなっていうのはあるんですけど、まあ、あれもやっぱり乗っててね、楽しいデザインじゃないのかなと思います。それではこれで天の橋立まで参ります。ちょうど向こうのね、向こうはどっちかな、コウノトリになってるから大阪から来たやつですね。大阪から来て、城崎温泉行きになってますかね。から来て城崎温泉に行く特急が発車しました。
後ろはね黒潮編成ですね。なんだろう、車両のやりくりがうまくいってないのかな。あの青い帯はね昨日乗ってきた紀勢本線の特急黒潮用のね車両なんですけど、まあどっちでも使えるってことですね。帯の色が違うだけですから。快速丹後青松号福知山駅を出発です。京都大阪方面から到着した特急列車から観光客が流れ込んできましたので、この青松号も40人近くの混雑列車となってしまいました。ちょうど JR の特急列車も同時出発ですね。これは京都からの特急木の崎3号です。この列車は福知山駅止まりなので豊岡木の崎温泉方面に乗り継ぐ乗客は、さっき出発した大阪からの特急コウノトリ1号に乗り継ぐことができます。この先3キロちょっと山陰本線と京都丹後鉄道の線路は並走していきますけど、その区間に2つ駅がありまして、これはでも単鉄の駅ですから京都丹後鉄道の列車しか止まりません。列車大江山口内宮という、ね、駅で止まっています。ここで反対列車の待ち合わせということで10分ぐらい止まるので皆さん記念写真どうぞということでね、ぞろっと皆さん外へ出て写真を撮影してます。もうやっぱり観光客の人が多いですね。普通列車はここまで混んでないのかもしれませんけど、やっぱりみんなこの丹後青松狙っておそらく乗りに来るんでしょうね。すごい混雑です。京都丹後鉄道の路線はもともと国鉄、そして JR 西日本の宮津線と宮福線でした。宮福線の方は工事が凍結していたのを北近畿丹後鉄道が引き継いで1988年に開業しています。さらに1990年からは JR 宮津線も引き継いで運転を開始しています。しかし北近畿丹後鉄道は第三セクター鉄道の中でも赤字額が大きくなりすぎてしまったので、2015年からはバス事業で成功したウィラーグループがウィラートリンズを立ち上げて京都丹後鉄道としての列車の運行を行っています。なお線路や駅などの設備は北近畿丹後鉄道が引き続き保有して保守点検なども行っています。左から寄り添ってきた路線が天の橋立て豊岡方面に向かう線路です。青松号は天の橋立駅なので、次の宮津駅でスイッチバックをして、この路線に入って行きます。ところでこの列車はワンマン運転なんですけど、観光列車で車内販売もしているので、女性のアテンダントさんが一人乗車しているんですけども、確か福知山駅を出発した時の放送は自動放送だったと思うんですけどね、なぜか今宮津駅の到着、そして乗り換えの案内はこのアテンダントさんが行っています。それではこの動画はここまでとなります。この先の豊岡方面へ京都丹後鉄道を乗り継いでいきますけど、次回は日本三景天の橋立の、観光会となります。それではご視聴ありがとうございました。